はい、筋肉エプロンです。今日も炊飯器ライト弁当を作っていきましょう。今日はですね、イカを使った炊き込みご飯を作ってみます。ちょっと前にタコ飯を作ったんですけど、それがいろんな人から非常に好評だったんで、まあそれに味を占めて同じようにイカでも作ってみました。タコ飯を作った時にも、タコって実はダイエット的にめちゃめちゃ優秀なんですよって話をしたと思うんですけど、実はですね、イカもタコと同じくダイエット的にめちゃめちゃ優秀な食材でして、高タンパク低脂質なんで、成分的にはもうほぼ鶏胸肉と同じって考えてもらっていいのと、タコとかと比べるとコスパもかなりいいので、実はダイエット界の隠れ強キャラみたいな感じやったりします。で、タンパク質の量を考えると、だいたいイカは 300g ぐらい使ってもらえるといいと思います。で、これもタコ飯の時と同じく炊き込みご飯にしてはかなりイカの量が多くなってしまうんですけど、まあそれはそういうもんなんで、まあそういうことにしといてください。はい、で調味料と水を入れていってるわけなんですけど、最初は醤油を大さじ1しか入れてないのに、テロップでは大さじ2ってなってるんですけど、後からちょっと薄そうやなと思って加えてるんで、最初から大さじ2入れてもらえればと思います。はい、でその後具材なんですけど、今回具材はイカだけにしてます。野菜とか入ってないのはめんどくさかったからってだけで、特に理由はないので、まあ、好きな野菜とかキノコとかがあれば適当にかさ増ししてください。ということで炊飯です。いってらっしゃい。炊飯後、はい、おかえりなさい。ということでこんな感じです。こっからはごま油を入れてかき混ぜたら完成になります。イカがだいぶ縮んでちょっとはんぺんみたいになってるんですけど、まあ、ご飯にもしっかり色がついててなかなか美味しそうなんじゃないでしょうか。でまあこれ実際美味しかったっていう話なんですけど、もしお弁当とかで持って行ってて冷えた状態で食べないといけないってなった場合も、結構濃いめに味付けをしてるんで全然美味しく食べられます。あと個人的に鶏胸肉は冷えた状態で食べると食べにくさが一気に出てくるんですけど、こういう海鮮系は冷えても美味しく食べれるので、特にイカとかは鶏胸肉とコスパもそんな変わらないんで、まあ、結構おすすめやったりします。ということでよかったら参考にしてみてください。ご視聴でした。